バカ神様がここら死んじゃうっつって。いやバグ釣り中、バグ釣りしてまして、わかんです。何でちょっとわかんないっすか。わかんですもん。あー、もういっすか。メバル行きました。メバル、でかい。メバル行きました。うわ、やりました。あさこ、でかっ。釣れた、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 あげて、あげて、あげて、メバルです。はい、ラストに兄さんが、はいはいはい、バッドーン。うわー、こんなでございます。いや、ね、20匹、20匹です、ちょうどです、ね、おめでとうございます。あ、あれうわ、パンパース、うわ、うまっ。あ、おいしい。パパーマス。とりあえずお前、今日参加してねえから土下座だな。めっちゃいい。新しいしめさば。今日の兄今日は宮城県出身、東京都在住の兄ちゃん、2週間前から風邪をこじらして、今はちょっと不機嫌。いや、体調戻りません。でも今日も釣るぞ。えいえい。でも大好きなお魚を見ると元気になっちゃう。うわー、釣っちゃう。アニちゃんなのでした。これマジでそうやって編集しようかな。何のシーンなんすかこれ。何すかこのマニアックなシーンは。ああ、誰かよく思うんですか。こういうシリーズいらないっすよ。はい、はい、というわけで我々2日目なんですけども、はい、KHTV ドラゴンボーズスペシャル、スペシャル2日目なんですけども、昨日は夜釣りで大爆笑。いや、最高でしたね。最高でしたね。はい、最高でした。美味しかった。最高です。で、今日はですね、はい、5月のオースコー、オースコー、はい、っていうところで、はい、ライトアップ日本っていうイベントがあるんですけども、そうですね、あのね、オースコーというだけに、はい、港でございます。そうです。そこで、はい、釣りをしながらライブも楽しむ、祭りを楽しむと。そうなんですよ。とにかく楽しみですね。そうですね。というわけで大須港行ってみたいと思います。はーい。はい、というわけでですね、はい、私ども一回ですね、はい、車を取りに戻りまして、はい、ここはどこですか、兄さん。はい、5月のオーリンクハウス、はい、カフェエンさんです。カフェエンさんです。はい、ちょっとだけ休憩しつつ。そうですね。うん、なんて言ったってね、カンパン猫がいるってことなんで。あ、ダメです。あ、ダメです。普通に怒られました。今日猫ちゃんは、あ、そんなに本当ですか。お、まあここ暑いんじゃないの。うん、かわいいっすね。こちらがちゃちゃまるです。今自分たちがいる場所には昔小勝市役所というのがありました。で、真面目な話するとこの猫ちゃんも、そこで被災しまして、今こうやって頑張って生きております。オーリンクハウス寄ってみてください。ちゃちゃまるとたまが待っております。久しぶり。あ、猫と兄はこれは押さえとこう。タマとチャチャマルとアニマルです。アニマルです。アニマルです。あんた動物じゃねえよ。こんな猫がいます。こんな猫が、同じ格好して、こんな猫が。アニももうやっちゃ、あー、いいですね。タマとチャチャマルとアニマルです。女性の前ではアニマルです。テリペロって。
今私とも大須港に来てね、ご飯食べてさ、いざ釣ってみようかっていうところまで来たんですけど、あのようにですね、至る所に立ち入り禁止マークが書いてありまして、今日できるか危うい感じになってきてですね、なにさん、まあ、お祭りですからね。そうですね、花火が打ち上がったり、曲を流したりするんで。そうですよね、今日という日はここはちょっと厳しいかもしれないですね。そうですね、で私ですね、次回す時にやっていればやっていると思います。やってなければやってないと思います。はい、歌もメインなのでね。そうですね、今日はね、力抜けないので。いや回ってますよ。そっちも回ってるけど。どうしたこれ。落ち着いて。落ち着いて。どうも兄です。はい。マキちゃんと。兄でーす。スミです。昨日引き続き。そうです。今日はちょっと昼間がね、はい、あの歌でね、そうですよ、復興のイベントがありまして、そうです、今歌ってきた結果この声になってしまいましたが、今日も、はい、そのまま夜釣りに、そうです、行こうということで、行きましょう、ね、行きましたよね、行きましょう。ちょっとね、真夏なのにちょっとさ、肌寒い、そうなんですよ、寒い、寒い、はい、その結果惨敗の形になってしまいましたベベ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 ベチェッカーズで今日は行きたいと思いますね。はい、おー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 い、どうだ、寒いのかい、おーこうたらー、こうたらー、たっぷりこうたらー、お前なんだよ、おたらだよ。いや、何、新しいキャラ出てきました、ヨズリだろ、おお。お前、何勝手に始めてんだよ。ちょっと待ってろ、あの人何する気なんだろう。待ってろっつってました。何なんすか、あの人。寒いんだろ。何人分あるのそれ。何人分出てくんのこれ。何人分、2人分あるの。あ、じゃあ、チェッカーズとコタラズになるの。ええな、1人増えたけども。3人の、しょうがねえよ、マネージャーみたいになってんだから。これ行くぞ、まだついてこい、せーの、こうたらこうたらたっぷりこうたらこうたら、合わせろよ。いや夜遅いんだからちゃんとチェッカーズ待ってんだから行くぞ。はい、すいません。こうたらこうたらたっぷりこうたら、なんかチェッカーズ入ってきたよ、チェッカーズ入ってきたよ。俺たち負けたんさ、ちっちゃな頃から丸かぐれ、中古で船らと呼ばれたよ。カイフみたいに尖っては刺さるもの皆こたらせた。しらかりすぎ、しらかりすぎだよ。ちょっと兄さん締めてよ。しらかりすぎだよね。俺らはずっとこのこたらずを連れて今からね、ちゃんと釣りをしたいと思います。そうですよ、はい、そうですよ、あの、昨日ね、釣ったじゃないですか、はい、あの、釣ったやつが、はい、煮付けにしましたということを地元の方に伝えたら、はい、バカ野郎、バカ野郎、なめろうだと、なめろうだと、今日、おねさかのを釣って、そうそう、そういね、なめろうに、なめろうしたいと思いますよ。なめろうろう、なんでもじもじかね。なめろうのなぁやる気だ、どうなってんの。なめろうのなぁ、なめろうのなぁ、などうなってるか全然わかんないです。しかも一人いなくなる、いなくなる。よし、よし、じゃあちょっとね、俺釣りに行きますよ。そうですね、ヘルメットも装着して、はい、じゃあ頑張りましょう、頑張りましょう、はい、いやー、すごいスタイルしてますね。いやー、超いいじゃないですか。俺っす、あ、
めちゃくちゃ長距ニュース超でここからのこうですここからのすごいですいやでもスタイルは本当にここら辺から見るとぽいぽいぽい、ただもうこうするとちょっとこうこうからのおやつもう一回いっちゃおうぜ。はい、おはようございます。おはようございます。おはようございます。いきますよ。おはようございます。おはようございます。今朝取れたてのわかめです。わかめです。わかめいきますよ。筋肉つないでにわかめ取ってきたって。うぇーい、うぇーい。揚げ時わかんねえ。もういいっす。もういいっす。全部取っちゃってもらう。色的に。おお、増えるわかめだ。増えないわかめ。増えないわかめ。単なるわかめ。すげえこれ。すごい。ドラゴンボーズの朝は早いです。はい、ドラゴンボーズ。寝たばかりですが。寝たの6時ですが、もう9時には起きて10時にはメカブ取りに行ける謎。ドラゴンボーズの朝は早いし、ドラゴンボーズの朝は変です。